ドアを閉めます。ご注意ください。次は柏原です。車掌車内お伺いいたします。乗車券乗り越し変更、その他ご用ございます方、車掌通りました際お知らせください。まもなく柏原です。お出口左側です。ドアから手を離してお待ちください。